何でしたっけ、ジョーンズの論文、ジョーンズの論文については先ほどちょっとだけ言ったんですけども、僕も読んではいるんですけども、ちょっと僕はこれ笑っちゃうんだけどちょっとまずいかなと思っていろんな人に読んでください、知り合いの科学者に読んでくださいよって言うんですけど、みんななんかこうなんていうのかな、一読した後真面目に読んでくれないんですよ。どうかしてるとつまりやっぱり解析法がですね、分析知ってる方も解析法はこれはどうでしょうっていう話をされていて、でお一人ちょっとスペクトルの読み方が多分比の読み方が違ってるだろうと言っておられたので、多分ですね、もうちょっとちゃんと論文を読む方を見つけるのがこの再実験より先ではないかな。データ出てるんで、僕らは多分データからは純潔であると断定するようなものはないんだろうというふうに思います。で論文についてあまり陰謀論めいたことを言うとよくないんですが、オープンケミカルフィジックスジャーナルっていう雑誌は多分去年一本も論文が出てない雑誌だと思いますけれども、論文が出た後編集長が私はこの論文を出すことに同意した覚えはないって言って辞任していまして、でその次の編集長がまたですね、こんな論文載せてる雑誌ですけどって言われて辞任してるっていうことがあってですね、ちょっと我々の業界用語ではジャンクジャーナルとしか言いようがないので、あまりそういう意味で逆に言うと科学者に読んでもらうのは非常に難しいです。多くのジャンクジャーナルに載ったジャンクな論文は大概誰にも否定もされず追試もされないまま朽ちていくんですが、論文も、この911の文脈以外では完全にサイエンティフィックには朽ちていく論文の一つとしてしかも捉えようがないので、あとは再調査なりなんなりするのはいいと思います。見つけてされればいいのではないかというふうに僕は考えます。それから、あと何でしたか、NIST が欲しいしている写真をたくさん、記録写真を公開したらいいんじゃない、記録写真を公開を求めていけばいいのではないかと思いますけれども、いろいろ出てくるんではないかと思いますが、それで何かしら新しいことはそんなには出ないだろうというふうに、僕は考えています。基本的には大体話としては、NIST の話は基本は終わってると思います。それからあと何を言ったらいいですかね。あんまりまとめていなかったんですけど、あとはついでですから今日ゼロをご覧になった方は、先ほどの西村先生は次からは5メートルの穴は間違いだっていうことだけなんかつけるっておっしゃってたんですけど、やっぱり5メートルの穴の問題だけじゃなくて、さっきも言ったようにですね、例えば飛行禁止区域にペンタゴンが含まれないとか、含まれないにもかかわらずペンタゴンの上を飛んだらもうその場で撃ち落とされるとかですね、なんていうかな、ちょっと初歩的な誤りが多すぎるので、ちょっとなんかもうちょっとちゃんとした解説をつけたらいいと思うので、これここが間違えてるとか、初歩的な誤りは誰でも確認できますから、ちょっと僕はそのまま見せるのはどうかなというふうに、5メートルの穴が違ってましただけで見せるのはどうかなというふうに、僕は思います。少なくともペンタゴンに関する部分はゼロは完全に、全て終わっています。どうしようもないです、それは。だってあれですよ、飛行禁止区域を飛んだら即座に撃ち落とされるっていうんですけども、飛行禁止区域にさっきも言ったんですけど、もう割と頻繁にあるんですよ、飛行禁止区域に侵入することは。そしてそうなったらどうなるかっていうのももう分かってちゃんと公表されていて、それは何十日間、最悪何十日間かの限定です。撃ち落とされるっていうことと即座に撃墜されるっていうことと免停になるっていうことの間は僕は随分違うように思います。わかりません、違わないのかもしれませんけど、僕はなんか死活問題っていう意味では同じかもしれませんけれども、随分違うような気は僕はします。あと例えばあれはなんかペンタゴンには、日本もあるんですね。もうなんか時間余ってるから喋ってるだけなんですけれども、ペンタゴンには例えば地対空ミサイルがあってとか言うんですが、当時なかったことは明らかですし、それからなんていうんですかね、すぐに飛行機がスクランブルできるじゃないかっていうんだけど、当時使えた飛行機が4機しかなかったというのも明らかになっているわけですね。だからちょっとね、ゼロはペンタゴン部分はもう全部削除しないとどうしようもないと思うので、それ以外のところがいいかっていうとそれ以外のところもダメなんですけど、ペンタゴン部分はその中でももうなんか本当のことがほとんど一つもないっていう映画ですから、
ちょっとなんとかした方がいいだろうというふうにゼロについては思いました。ゼロについてはここに僕の論点たくさん書いてある。で最後にもう一回言いますが、僕は今日先ほど話した内容で僕の言いたいことは大体尽きています。細かい内容はいくらでも言えるんですけど、ある意味しょうがないと思っています。大枠で見て陰謀説は基本的には成り立たないと思いますし、最後まで疑問は残ります。さっきも言ったように残ります。偶然を認めない限り疑問は残ります。でも合理的に、合理的な考えとしてはやはり自作自演はなかったと。ブッシュはあれを事後に利用したのだというのが、おそらく合理的な解釈であると思います。僕はそう思います。でそう言われても多分なかなか納得されないだろうということも、納得されない方は納得されないだろうということも僕はよく分かっていますが、それでもなおこういうことを言うのは、家に帰って少しでも僕の言葉をなんていうのかな、考えてみていただいて、もしかしたらでも思っていただければ僕としてはいいかなという程度の意味です。もうこれ以上喋ることないです。はい、ありがとうございました。ではジムさん、実は空港までの道路が混雑して、それで急遽便を変えて駆けつけてくださいました。では、10分お願いいたします。どうも遅れましてすみません、菊池由美と申します。2人の討論を聞いてないで喋るので、もうちょっと遅れてたら申し訳ございません。まずペンタゴンのことから、ゼロはペンタゴンに関しては終わっているということなんで、これ菊池誠さんに教えていただきたいんですけれども、飛行機の確かに軽量なものでできてますよね。エンジン以外はすごく軽量なものでできているので、ぶつかった瞬間から斜めに入ってるんですよね。角度で入ると大体51メートルぐらいになりますよね。でその時にその瞬間羽は飛んでったって言うんですけど、後ろに飛んでいくもんなんですか？後でやるとですね、後ろに飛んでったっていうことになるんですよね。じゃないとそのエンジン部分と羽って一緒にくっついてると思うんですけども、それが全部後ろに飛んでったってことにしないと、やっぱり穴は合わないので、私はもちろん5メートルの穴しかないっていうことに関しては間違いなんだけど、終わってないなっていうふうに思ってるんです。ペンタゴンに関して私が一番気に入ってるのは、その追突直後の写真なんですけれども、エンジンが当たったとされる場所、それから垂直尾翼の一番上が当たったとされる場所、そして尾翼の羽が飛んじゃったならばいいんですけれども、多分飛んでないっていうか、エンジンは後で中でにかかってるので、羽だけ取れてエンジンが入ったことなのかしら。ともかくそういうところが合わないとまだ思ってるので、穴では合わないって相変わらず思ってます。私がバカなのかもしれません。あまり科学的ではないんですけども、本当におかしいというふうに思っています。でそういう意味でゼロに関して間違った部分に関しては訂正するのはやぶさかではないし、制作者のイタリアの人たちに菊池誠先生が言ってくれたことで、間違っている部分に関してはこういう指摘があったというのは言おうと思っています。それから、私自身は翻訳をしてきました。911事件についてはもちろん陰謀だなんて初めから思っていなくって、この911ボーイングを探せという作品を見た後、2004年なんですが、その作品に出会った後にこんなことがあったのっていうことで、その情報が日本になかったために、私は英語を日本語にする仕事をしているものですから、日本に情報がないから次々とこのボーイングを探せ、そして911の嘘を崩せ、ルースチェンジですね、それからこの真実への青写真というものを次々と翻訳して紹介してきました。でこの中に出てくる人たちが嘘を言ってるというふうには思ってないんですね。間違いはあると思います。いろいろで後になって分かったこともあるし、いろんな間違いはあると思うんですが、ここで言ってることは極めて妥当性があると未だに思っているんですね。でもう全部アウトですっていうふうにさっき聞いたんで、どういう意味でアウトだかよくわかんないんですけれども、私自身はまだいわゆる納得してないっていう方だし、127の3つのビルのやっぱり再調査っていうんですかね、さっき誠さんが再調査すればいいって言ってくれたんで、やったと思ったんですけども、それに関しては本当に再調査をしてほしいという、そういう世論ですねを固めていきたい。でこれは誰の仕事かというと、アメリカ国民の仕事だと思うんですけれども、日本人も24名亡くなっていますので、そういう意味では日本政府も動いた方がいいということで、民主党の藤田幸久さんなんかが、こういった911テロ疑惑国会追及というような、本も著して、もう一回調査をした方がいいのではないかということを日本政府に言っています。で日本政府は
私はちょっと日本政府と日本のメディアにも言いたいことがあるんですけども、なかなかアメリカの情報でこうなりましたっていうのをそのまま伝えてくるだけなんですね。いつもやっぱり独自の調査とか独自のっていうのがなかなかなくって、アメリカがこう言ってました、アメリカがこう言ってましたっていうのばっかりなんで、今回の地震の対応でもそうなんですけれども、なんかもうちょっと独自に独立してほしいというか、インディペンデントな調査をしてくれるといいなというふうに思っています。で、私がこの2004年から2011年まで7年間なんですけれども、このことを翻訳してきた中で、一番信頼を受けている方というのが、デイビッド・レイブリフィン博士という人です。で、彼の本に関しては2冊翻訳しました。1冊が911事件は謀略かというものと、もう1冊が911の矛盾という本です。で、この911の矛盾に関しては、米国議会とそしてマスコミ、米国マスコミへの公開質問状という形で書かれています。その中には、21つの論点があるんですが、この1つだけをとっても、やはり調査をして回答するに値する疑問なんですね。で、今日は科学的なことが中心なんですけれども、そうではない部分で、例えばバーバラ・オルソンとテッド・オルソンさんの会話と、その後に見つかったミサウイの裁判で見つかった証拠っていうのはすごく矛盾するんですね。で、それが何のことか今聞いてわからない方はですね、911の矛盾、あるいはこの91.11事件は謀略か、あくまでもかです、疑問文ですけれども、私たちの中で誰もですね、自作自演だと断定する人はいないんですね。で、自作自演の中にも8段階あって、さっき菊池誠先生がおっしゃった、これを使って利用した、知ってるのに止めなかったというのも、攻略の中に入ってます。8段階で私たちは論じていて、その中のどれかだろうというのを探している段階です。で、これがすごく大事なポイントで、私たちイコール自作自演ではないんですね。その8段階の中のどっかであるというふうに思っています。で、私の立場的に言うと、ジュリーさんの書いたものを訳している限りにおいては、この事件を調べれば調べるほど、1段階というのは一番罪が薄いというか、これを全部に止めなかったというやつなんですね。そういうのから一番やばいのが自分で計画して実行した、これは私もないだろうと思うんですけども、その中の8段階の高い方にどんどん近づいていくっていうのが私の立場です。なので、この1から8段階がどういうものかというのは、こちらの911事件は謀略かという本をぜひ興味のある方は読んでほしいと思います。で、私今日ここに来るまで何をしてたかというと、地震の後の対策をずっとしていて、赤ちゃん、妊婦さんを運ぶという対策をしてたんですが、もし今日私の本とか DVD を買ってくれた方、その利益は全額その大地震の後の対策の方に使わせていただき、全額寄付しますので、ぜひ買ってですね、興味を持ち続けてほしい。で、私はこの企画をしてくれた市民社会フォーラムにとても感謝してるんですね。というのはもう10年経ってこの事件忘れられてます。今例えば20歳の人は10歳だったし、ほとんど忘れられているんですね。で、それがこのような形で、市民社会フォーラムが反対の論陣を張ってこうやってくれることによってですね、みんながまた疑問を持っていろいろ調べてくれたらいいなというふうに思ってるんです。で、後ろの方ではですね、すごく第2回目911真相究明国際会議というのをやりました。その時にですね、ウィリアム・ロドリゲスという生き残った人、私この人会って話をするんですけれども、清掃人だったんですね。地下1階にいて、で彼は地下1階にいる時に、そのさらに下で爆発を聞いて、飛行機が突っ込む前ですよ、先に爆発があって、そこからやけどした人を救出してるんですね。で、その証言が、911独立調査委員会で彼が証言したのにもかかわらず、調査委員会報告書、最終報告書から消えてます。で、なぜ消さなきゃいけないのかということで彼はとても怒っていますけれども、彼と27人の消防士を含むそのことを体験している人たちの証言というのがすっぽり独立調査委員会報告書から抜けてるんですね。そのことを書いた本が後ろで300円で売ってるはずです。300円の本はマスターキーから何が見えるという本なんですが、その彼の証言一つだけでも調べるにすごい値するんですね。だから皆さんどうか忘れないでこの事件に興味を持ち続けてほしい。で、私たちはこれからもこのリチャード・ゲイツさんたちの